本当はどこ行く？谷さん、お腹空かないですか？めっちゃ空いています。じゃあちょっと僕いいとこ吸ってるんで。いいところ？ええ。本当？今日あれですよ、記念すべき1回目ですから。そうですね、はい、やっぱりここは勢力をつけていただきたいんで。勢力？ええ。勢力？勢力？俺に勢力をつけさせてどうする気だよ。本当何を考えているんだい。もう走行してる間に到着しました。到着？はい。ここ？そうです。こちら近江牛焼き、サイエンさん。こちらは代々木なんですけども。ええ、そうですね。私の事務所のアースビジョンのすぐそばということで。そうですね。こんなところに私もよく行っているのんたんも。ええ。こんなところにこんな素敵なお店。めっちゃうまそうじゃない？そうなんですよ。本当に美味しいお肉をもう手頃なお値段で食べさせていただける、はい、とてもいいお店でございます。やっぱ1回目なんでちょっと奮発も兼ねて、ええ、じゃあ今後の弾みをつけるお願いします。美味しいお肉をいただきたいと思います。行きましょう。そうです。はい、ということでやってまいりました。代々木にございます、はい、焼肉サイエンさんでございますよ。え、いやね、楽しみでございますけども、のんたんおすすめの。そうです、はい、近江牛が食べられると。本当に月1、下手したら週1で来るぐらいの勢いで、はい、旺盛ですね。すごいですね。美味しいんです。美味しいんですか？本当美味しいですということでね、今回第1回目ということで、はい、こちらで、まあ、決起集会じゃないんですけども、まあね、頑張っていこうかなというところでね、私がこれからお肉を食べる動画をですね、皆さんに見ていただきたいと思いますよ。今日はあれなの？飲み物はいきますか？いいのかな？じゃあ、すいません、注文お願いします。生ビールを一つと、近江牛ユッケ炙り焼き、厚切りランプステーキ、シンシンください。お願いします。お願いします。イエーイ。いやー、楽しみでございますけど。普段焼肉とか行かれますか？行きますよ、焼肉。うん、好きです、好きです。本当ですか？はいはいはい。お肉的には何を召し上がられるんですか？何を？お肉的には何を？どこの部位を？ああ、でもそうですね、その時々ですけども、割ともちろん柔らかいお肉もすごい大好きですし、で先ほど私頼みましたランプ肉とか、もものお肉ですかね、割と赤身の方だと思うんで、割としっかりした歯ごたえというか、お肉を食べてる感っていうんですか、ね、なんかそういったそういうしっかりお肉を噛んで食べるみたいなお肉大好きなんで、今日早速頼んじゃったんですよ。あとやっぱね、そのユッケという言葉に我々は弱いですね。いや、ここのユッケは本当に美味しいですよ。マジで毎回ここに来たら頼んじゃいます。のんたんおすすめの、はい、私ユッケ一番のおすすめです。ああ、いいです。まあ俺だけビール頼んじゃったんだけど大丈夫ですか？え、いや、いいんですか？いいですよ。すいません、ビールをもう一つお願いします。ね、まあ、これから頑張っていこうというところですね。決起集会です。そうですね。いや、でもまさかね、こうはっきり言ってしまえばアーツビジョンからもすぐ近くこのお店 ね、なので代々木のね、駅からももう本当にまっすぐ歩いてくるだけです。5分ぐらいですかね。そうで、ついちゃいますかね、迷いようがないんで、皆さんぜひですね、こちら交通の便もいいですし、ぜひ来ていただきたいなと思います。まだ食べてないのに絶対美味しいって分かるから楽しみだよね。あ、ありがとうございます。あ、すいません、ありがとうございます。はい、じゃあちょっと話の途中ですけども、来てしまった泡のあるうちに早速いただきたいと思います。いただきます。いただきます。
よろしくお願いします。皆さんもよろしければ飲みながら食べながら見ていただけるとより美味しくなるんじゃないかな。じゃあいただきます。うまい。美味しいな。美味しいですね。ビール美味しいね。泡が滑らかでクリーミーですね。ね。はい。本当？あ。ちょっとプリムさんなんかついちゃってます。なんかついてる。消えました。いや気づかなかったビールね、まあ泡が美味しいから、あ、なんかついちゃったんだとしたら偶然かな。そうですね、不可抗力、しょうがない、しょうがない。はい、ということでまず一品目が来ました。炙りユッケでございます。やばいぜこれ、絶対うまい、絶対うまい。これじゃあ早速いただいちゃっていいんですか。はい、いただきますよ。これやっぱね、黄身をぐずっと やっていいんですかね。お願いします。じゃあ失礼します。あ、卵の弾力がすごいですね。ブチって言いました。ほら持てたよ多分。いや、止まりませんね。いやこれはすいません、いただきますよ。卵たっぷり使ってのいただきます。はい、いただきます。これすごいです。あのユッケ、お肉がやっぱりすごく美味しいのはもう間違いがないんですけど、このやっぱタレとちょっとこのね甘めのタレと最後の卵が濃厚ですね。卵美味しい、うん、でもそれをね全部生かすのもやっぱお肉がやっぱすごくいいから、いやこれはもう先輩に食わせてえな。俺のよく知ってる先輩に食わせてーなー。美味しい。あーでもすごいね、このね表面をね炙ってるんですよ。そうです。うん、それがまた逆にいいですね。我々はあの生のユッケも食べられた世代ではあるんですけども、この表面を炙ることによってまたお肉の旨味というか甘みとかもすごくあるんで、しっかりとなんか肉自体の存在感が増してますね。香ばしさが入ってきて、お酒止まんねえな。いっちゃいますか。次はいいんですか。いっちゃいましょう。今日結集会なんで。ハイボールください。はい、ありがとうございます。いやーこれいただきますね。あ、ぜひ。焼肉屋さんに来て、なんていうんですか、一品目、はい、もちろんあのもちろんキムチとか、お野菜もたくさんあるんですけど、はい、なんだろうな、一品目として完璧だと思う。お題が出てきますので、美味しいお肉が。はい、じゃあチビチビお酒と一緒に。あ、ちょうど。あら、ハイボール。ハイボール。やっ。楽しいなぁ楽しいなぁ、いいのかなぁ。これだね、いいですね。あの炭酸がすごいしっかり強くて、僕ハイボール炭酸強めすごい好きなんですよ。あのお酒だから喉越しが良くなるというか、うん、何でもそうなんですけど、だからすごい
夏場とかたまにちょっとアルコールを休憩しようかなとか、若干なんか何かがあるイベントとかのためにちょっとお酒を抜こうかなみたいな時に炭酸水でごまかしてる時があるんですけど、炭酸水を飲んでるとなんかハイボールを飲んでる気もたまになれるそんな素敵な大タイヤってやつですねいやでも美味しいです、すごい美味しい、嬉しい、楽しい。はい、ということで来ました、厚切りランプ。本当厚切りですよ、あ、分厚いですよこれ。見てください、見てください、このほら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 、厚い、スケベだな。じゃあこれを早速焼いていきたいと思います。音がしなあれなんでしょう、最近のその YouTube でこういうお肉の音だけを流すものとかもあるんでしょ、なんか。あ、みたいですね、なんか、うん、もうだからもうぶっちゃけ今多分これ映ってなくてお肉しか映ってないと思うんですけどむしろ多分そっちの方がある意味の動員力っていうんですかお肉はほら正義じゃないですか、やっぱり。そうですね、うん、元気が出る。そうなんですよね、やっぱりお肉食べたら元気出ますから、はい、うん、大事ですよね。しかもこんだけ分厚いランプ肉ですよ。僕はあのレア目です。ただ厚切りって難しいじゃないですか。その火力とかにもよるし、家で例えば焼肉屋さんとかでもそうなんですけど、お家で焼くときもあの結構表面をカリッとさせて中をちょっとレア目っていうのが一番好きなんで、だからそのお店とか知ってるお店だったらなんとなくわかるじゃないですか。その火の通り具合とか強さとか。そういうのはちょっとね、計算しながら見ながらやってますよ。いやね、これあれですね、もし夜中にご覧になってる方いたら大変ですね。本当に試してですね、ね、あ、音どんどん来ましたね。でもなんかでも人間の心理として夜中とかに、そういうテレビとかでも何でもそうなんですけど、なんかちょっとグルメっぽいやつとかでなんか見たくなりません、なんか。でその後みんな、あ、いけないいけないと思いながらも、あの肉はないけどなんかみたいな冷蔵庫開けてみて、あ、お酒はあったなんかみたいなことってあると思うんですけども、なんでしょうね、悪いことじゃないと思います。今も、皆さんのね、環境がどういう環境か分かりませんけども、我慢することないんだよ食べたかったらお食べよ、俺は食べるから、ね、他のところで我慢すればいいんだと思います。今日は我慢しなくていいんだぜ来ましたね、いい感じですね。そうですね、いい感じ。もうちょいかな。ほら、このもう断面がさ、スケベすぎるじゃないですか、完全に。こーもうお前どうなってんだお前。香りもね、来ましたね、いいですね。ちょっといただいちゃおうかな。いらっしゃいませ、はい、じゃあちょっと、ね、おいしそう。それこちらをニンニク醤油、ね、ニンニクダレの方でいただく。ちょっといただきますね。じゃあ厚切りランプでございます。じゃあいただきます。はい。
うまい。何でしょう、ちょっとランプ肉の常識を覆しますよ、これは。私あんまり噛んでなかったですよ。すぐ飲んじゃったでしょ、こらえ性のない人に。違うんですよ、あの味のあるうちに飲み込みたいっていう、ね、このデブの心理っていうのがあるんですけど、とは別に、そうランプ肉、最初に私さっき言いましたけど、あの結構赤身っぽい、うんね、あのしっかりお肉を食べたい時に頼みますと、しっかしかし噛むと常識を覆したな。柔らかい。あ、本当ですか。めっちゃ柔らかい。え、本当にランプ、あなたランプさん、もしかしてあなたは魔法のランプなのっていうぐらい柔らかいです。なんでもう一回やります。めっちゃうまいぜこれ。すごいな、だってこの厚さで、これだけ厚みあるんですよ。ほら、これが中がちょうどいいミディアムレアぐらいだったんですけども、ねえ、いやもうあんな10回も噛んだかな。かわいいもんね。うん、10回も噛んだかな。出ちゃいますね、かわいさがもう焼肉でいっぱい。マジか、いやでもお肉のせい、それはお肉のせいだぞ。いやでもすごいですね、このお肉はやばいですよ。そうなんです、うん、飲んだこんなの週一？そうですね、行っちゃう時もありますね。マジで、どんな生活？いやね、ほら僕普段肉しか食わないんで。そうだね、はい、野菜食べないもんね。そうなんです、欧米か。ありがとうございます。いやでもすごいよ、このお肉のポテンシャルはすごいぜ。本当にやばいぜ、夢しかないです本当にね。本当に夢が詰まってますよね。はい、うん、いやすごいな、肉と書いて夢って読むんだな。新しいのができたね。なんだろう、今度テストとかでやってみようか。そうですね、これを何て読むでしょうか。漢字の読みみたいなテストで。そうですね、鳥さんが聞いてね、肉行こう、夢出ました。テストに出るんで、もう今日一出たんじゃないかな。いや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 、止まんないよこれ。もうちょっとさっきよりもさらにレアめにしてみますね、今度ちょっと短めの。レア好きですから。あのね、このタレがいいんですよ。またね、食が進むといいますか、これもなんて言うんですか、これをダッとつけて白いご飯にゾンダンあーっていうやつですよ。絶対合いますから。いやーこれはちょっと、いや、いただきますね。美味しいです。いや、さっきよりもちょっとレアめにしたんですけども、僕はこっちの方が好きです。なるほど。いや、お肉が甘いですね。甘みが、うん、すんごいよこれ。で、多分そのランプの割には結構サシもしっかり入ってるじゃないですか。うん、でもその脂がやっぱりね、嫌な感じは全くしないですね。いや、このお肉が夢だとしたら、刺しはもう希望ですから。また新しいの出ちゃいましたね。ここにも夢と希望ですよ。全てが詰まってます。詰まってますね。